日を夢見ライターにおきまして結成5周年の記念ライブを開催させていただいてから早くも5年が経ちました。今日もですね、とても楽しいプログラムをゴスペルを中心とした楽しいプログラムを準備してまいりましたので、どうぞ最後までお楽しみください。でこの度ですね、ここネッツトヨタ愛媛ダンダンパーク様の、ご協力を得まして、この10周年ライブを開催することができて、こんなにたくさんの皆さんがいらしてくださる心から感謝申し上げます。どうもありがとうございます。写真や動画は撮り放題SNS も上げ放題なんですが、我々それなりに年齢を重ねておりますので、シミ、シワ、くすみ、たるみ、よどみ、毛穴の開きとですね、60句を背負っております我々、それなりの、ものをチョイスしていただければ幸いです。よろしくお願いします。はじめにお聴きいただきましたのは、聖歌540番をゴスペルシンガーのローレンシュ・マスルーブがアレンジした「Savior Do Not Pass Me By」でした。私たちはゴスペル以外の曲も自分たちでゴスペルテイストのコーラスワークを考え、一つ一つ精査しながら作り込んでいます。次の曲はミュージカル「レント」よりフィナーレ B、 アイルランドのシークレットガーデンが発表し、世界中で愛されている You Raise Me Up、 そしてゴスペルを世に広めた映画「天使にラブソングを」から I Will Follow Him、 3曲続けてお聴きください。悲しみ
先生が指導しているさまざまなクワイアに参加し、レッスンを受けさせていただいております。そのクワイアの一つであるラブボイスさんが2019年に開催した10周年ライブでゲストで来られていた松山のゴスペルバンドの草分けであるジッパーズさんから共に歌いましょうと教わった曲があります。第1部の最後の曲はその思い出深い曲、クリスマスワーシップメドレーです。
それではただいまより10分間の休憩です。ここランタンパークではご飲食をしながらの観覧が可能です。ご休憩の
の後、引き続きライブをお楽しみください。なお、お手洗いなどの移動の際は、後ろの階段または右手の通路をご利用くださいますようお願いします。